危ないですから、黄色い線まで下がってお待ちください。1番線大変お待たせいたしました。1番線には9時53分発車予定でした。全車指定席の快速雪メリ号新庄行き到着です。雪メリ号ご利用のお客様、1番線に参りました列車をご利用ください。本日列車が遅れまして大変申し訳ございません。みんなタイ